この頃の牧間さんはマジで頼もしかったよな。しかし敵を一人殺す代償としてもう一人の生命が必要なのが怖かったな。頼れる強キャラオーラ出てる。レンジのピンチ救ってくれたここの牧間さんのかっこよさよ。不気味ではあったけど状況的にここで介入しなかったらまずかったから助けられた。別格って感じで子はかっこいいわ。この頃は牧間さんのことを呪術でいう五条ポジションだと信じて疑わなかったな。サンタ戦までは頼れる上司してたね。闇参戦ももう明らかに人間じゃないけど牧間さんなんとかしてくれって感じだったしな。牧間さんはいつでも頼もしいぞ俺も助けてもらったしな。支配されてる。この演出が怖すぎるから頼もしい派と怖い派に分かれるのは納得しかないんだ。